シビックタイプ R はアメリカのホンダシビックをベースとして開発され、1997年の初代デビュー以来、世界中の走り屋たちを熱狂させてきたスポーツである。その歴史は2012年を境に途絶えていたが、2015年に再び息を吹き返した。第4世代となるシビックタイプ R が発売された。ベースとなったのは9代目のヨーロッパ仕様の5ドアモデル。エクステリアは大型のフロントスポイラーとリアウィング、サイドスカートにリアディフューザーで塗装している。それらは単なるデザインではなく、空洞実験やテスト走行を繰り返した結果の空気抵抗の低減とダウンフォースの向上を得ることのできる機能パーツである。また前後のオーバーフェンダーも装着されているが、これもワイドになったタイヤを収めるためのものである。パワーユニットは専用開発の直列4気筒2リッター VTEC 直噴ターボで、従来までのタイプ R と比べて段違いの310馬力 40.8kgm という数値を叩き出している。時速100キロまでの加速タイムは 5.7 秒、最高速は実に270キロと、パフォーマンスも従来までのシビックの史上最強のモデルとなっている。サスペンションは基準型のシビックと比較してトルクステアをおよそ 50% 軽減できるデュアルアクシスストラットをフロントに採用している。またセッティングを改変することができるアダプターダンパーシステムも備えている。この第4世代のタイプ R はニュルブルクリンク北コースのタイムアタックにチャレンジ、7分50秒63のタイムをマークして、見事それまでの FF 市販モデルのレコードを塗り替えた。